こんにちは。こんにちは。こんにちは。顔やばい。おかしい。なんだっけ、B2 リレーみたいなやつの配信です。ちょっとお菓子失礼しますね。できた。ちひ TV、 そうそうそうなんです。ちひ TV さん、ちひ TV、 ちひ TV で、そうなんですよ、通訳させてもらって、なんか私も自分で見たんですけど、本当に私緊張しすぎて、なんか顔もなんか引きつってるし、もう声も小さいし、本当に申し訳ないですね。マジ申し訳ない、すいません、本当に。でも楽しかったです。しかもね、めっちゃうまかったよって英語褒めてもらえて嬉しかったでございます。嬉しかったに限る。どうしよう、めちゃめちゃ楽しかったです、もう本当に。おはようございます。なんだっけ、もうマートンさんめっちゃ優しかった、めちゃめちゃ優しかったです。本当に優しかった。マジで世の中の人で本当にマジトップ5に入るんじゃないかってぐらい優しかったです。ジャカルタだ、ジャカルタマジで楽しかったです。マジで本当に楽しかった。うん、やばい、なんかアメリカに住んでた頃が蘇ります。マジで楽しかったです。やっぱ海外はいいですね、やっぱ好きです。私は多分人ね、それぞれ日本とかあると思うんですけど、私はやっぱ海外が好きですね。田舎ですか？何も崩さなかったです。びっくりするぐらい、もうなんかマジで美味しかったご飯。マジで美味しかったですよ、普通に美味しかったです。インドネシア車多かった、車多かったです。なんかバイクがめっちゃ多かったです。バイクすごかった。通訳って聞いた、英語から日本語にすぐ変える感じができるのがすごい。なんかちょっとこっちの面変だな、めっちゃ
なんか私昔やってたんですよ通訳、あの幼稚園の頃に言ってもあれなんですけど、もう前すぎて何も覚えてないんですけど、あのなんだっけ、あの幼稚園の頃に私が向こうに引っ越して、向こうの幼稚園本当に現地の子しかいない幼稚園に行ってたんですよ。マジ日本人一人しかいない幼稚園って、先生も全員日本語喋れないみたいな先生だったんですよ。私が入ったその次の年からね、あのまた日本人が2人ぐらい来たんですよ。その子たち本当に一切英語喋れなくて、でその頃にはもう喋れるようになってたんですよ。その子、その2人をずっと一生懸命通訳してました。2人の通訳をしてました。めっちゃ目が変、ちょっとすごい嫌だ。他に覚えたい言語とかありますか？え、でもなんか今回インドネシアに行って、やっぱインドネシア語が、まあ、やっぱ一番メインじゃない、やっぱ分かんないじゃないですか、インドネシア語それやってないからね。それが分かんなかったのがすごい悲しかったんで、ちょっとインドネシア語を覚えたいですね普通に。言語を覚えるって簡単じゃないんですよ本当に。だからやってみたいとは思うんですけど、じゃあもうテリマカシーしか覚えてないんで。その時はマジでもうなんか周りが全員英語しか喋ってなかったから、なんかもう自然と入ってきたんですよ。でもなんか今ってもう結局日本にいるから、日本語がもうメインで入ってくるじゃないですか。だから今難しいですよね。インドネシアの好きな食べ物、あのなんか豆腐の薄切りみたいなやつ、あとナシゴレンは美味しかったよ。ジャカルタのやつ見ました、かっこよかったです、ありがとうございます。え、私ねこれマジ衝撃だったんですけど、まあ、まずインスタのフォロワーがめちゃくちゃ増えたんですよ。それは普通に嬉しくて、のとあのJKT48 の皆さんと、あの昨日おとといか写真アップしたじゃないですか、あれのいいね数がなんかわけわかんないことになってめっちゃびっくりしました。ちょっと具体的な数ちょっと言わないでおくんですけど、あのなんかすんごかったですねマジ。あの私の今までの SNS 全部やってきた中で、あの見たことない数字になりました。びっくりマジ、えみたいな、えみたいな、すんごい数字でした。なんか見た瞬間、まず1回目に見た瞬間に、あの自分の目をちょっと疑いました。 JKT はインドネシア唯一無二の存在か、確かに それはすごいですよね。インスタですか、見に、あインスタね、ちょっと表示にしてるかもしれない、いいねなんかついた、本当にすごかった、マジ。ナシゴレンめっちゃ美味しかったです。正直食べ物全部美味しかったです。あのでもライチティーとかめっちゃ美味しかったです個人的にね。それ私ですかめちゃめちゃ私よ
なんか某マネージャーさんがすごいなんか布みたいのを持ってて、ありがとうございます。めちゃめちゃでかく私が写ってます。なんか隠そうです。マートンさんやっぱイケメン、めっちゃイケメンでした。すごいなんか身長めっちゃ高かったです。高かったです、びっくり。おはようございます。英語話せるメンバーってインドネシアのファンに認知されたから、でも確かになんか JKT の方にもなんか英語喋れる子だよねみたいなめっちゃ言ってくれました。そう、インドネシア人にしてる、ごめんよ。イスティクラルモスクはジャカルタのが一番好きなとこですか。でもめっちゃあんまめっちゃ観光しまくったとかではないんですけど、めっちゃ綺麗でした。そこモスク、なんかあれ昨日は外の写真しか上げてないんですけど、またちょっと中の写真とかも上げたいです。じゃあ良かったです、本当に綺麗だった。なんか日本にはやっぱないなんか絶景でしたね。すごい行きたかった、もっといろんなところ行きたかったです。マジで最高でした、本当に最高でした。マジで最高、ジャカルタ最高。 JKT は可愛い、JKT の皆さん本当に美人でした。マジ美人すぎてびっくり、美しすぎた、マジで美しかった。なんか今度さ JKT のさ仲良くなったみんなとさ、なんかインスタライブとかさ、なんかショールームやってるらしいから、ショールームとかなんかまたコラボ配信とかしたいですね。めっちゃ私が勝手に思ってるだけなんですけど、したいです。楽しそう。そしたら私多分日本語喋んないんですけど、今度インドネシアに行きたい、マジで行きたいです、また行きたいです、本当に行きたい、めちゃくちゃ行きたいです。はい、めちゃくちゃ行きたいです。すぐにでも行けますよ。インドネシアって時差で、インドネシア2時間です。めっちゃ韓国語は来てる、私韓国語は分かんないのでごめんなさい、ちょっと分かる方ちょっとお願いします。リケーティーの声に伝えていく。ありがとうございます。ちょっと今めっちゃ看護 JKT に電撃性やりません。今はじゃないですよ、そんな予定はないです。で向こうに住むってなるとね、また難しいよね、絶対多分難しい。シオンもいなくなるから余計なんちゃらなくなるね。でもシオン卒業本当に寂しすぎます。無理です、無理、もうあと1週間しかないって思うと本当にやばいです。どういうことですか？ What? 気合いで将来 JKT 兼任とかしたらどうだろう。めっちゃ気になります、それやってみたいですね。さきちゃんすごく気になりました、フォローします、ありがとうございます。やった、やっぱね、こうやってねフォローしますとか言ってくれて本当に嬉しいですよね。なんかテンション上がります、ありがとうございます。インドネシア語で可愛いはカンティック、読み語ってるか分かりませんだそうです。私はあなたの新しいファンです。 Thank you。テレマカシー、それだけ覚えてるから私それだけ言いまくりますね。アメリカでニューヨークと LA に行くならどっちがお好み？どっちも好きだけどな。ニューヨークはでも行ったことあるんで、あるロスもあるか。お互い劇場のファンが行って声見るとツアーとかあったら熱い。確かにチャンティックだそうです。
なんだっけ、 B2 のリレー配信の中内容も話さなか、なんだっけ、何でしたっけ、まだ次、次はなんかまた、え、さっき昨日のよ、よ、リレー配信はマティだ、リレー配信、私これ今日最後の人です。おお、今やって、はい、今やってます。明日からは、え、そう、それも全然決まんなくて、昨日の朝からずっと相談してたんですけど、それも次できなかったちょっと一種の理由ではあるんですよ。昨日早めに出したんですけど、次何しますかみたいな、だけどちょっときあの決まらなくて、何やる内容は決まったんですけど、やるメンバーが決まらなくて、そう、それもあって遅れて遅れてかぶって、オーナーみたいな状況だったんですよね。何するの？最後までのお楽しみです。家庭内のルール、え、そう、私ね、それ思ったんですけど、そのルールなくて、本当に、なんだろう、逆に皆さん何かありますか？皆さん何かありますか？ルール、ルールか、むずいな、ルールはマジで、もう自由なんで。家庭内のルール、We'll be happy if you respond to comments in English. Okay. Of course. 韓国語、韓国語なんて書いてあるんやろ。ちょっと韓国語本当に読めなくて、すいません、ね。3つ目も今みんな忙しいのかな。いや、なんか誰も返事してくれなかったですね。既読はついたんですけどね。既読はついたんですけど、なんて書いてあるの本当に。韓国語、韓国語わかる方いますかね。なんだろうな、ルールでしょ、ルール、ルール。家では日本語禁止、めちゃめちゃ日本語です、めちゃめちゃ日本語です。なんなら本当の韓、あ、本当の韓国語じゃなかったな。こんにちちひ TV、 つやかりやつやいました、こちらこそ、本当に楽しかったです。ルールか、あみちゃん難しいお題持ってくんな、ルール長い、ルールか、あー、ルールでしょ、ルールね、ルールか。ないな、本当に、何、あ、なんか、いや、これルールでもないな、何時まで寝なあかんとか、いやでも絶対1時ぐらい、1、2時にまでには寝てます。なんだろう、ルールね、何があるかな、あ、なんかみんなで貯金はしてます。これルールなんか分からんけど、なんか貯金してます、みんなで、なんか決まったその、あ、例えば お題じゃないですけど、これを言ったら貯金みたいな、罰金みたいな、なんかそれだと貯金してます、なんかその決まったテーマみたいなのがあるんですけど、例えば何かしたらいくらみたいな、まあ、その一つのお題があって、それね、そっから貯金してます、みんなで、かな、ルールでもないけどやってます、それも、それやってます。面白いかどうかはちょっと分かんないんですけど、それをしております。めっちゃ眉毛薄く見えない、ここまであるんですけど、ちょっと肌加工めっちゃつけてるから、ちょっとこう隠しとこう。
ここちょっとなんかやだ、お前言えないみたい、隠れないし、しかもどうしてこう、それが泊まった旅行とか、以前が英語しか話せなくて辛いです、さきちゃんに通訳してほしいくらい、全然します、しますっていうか全然したいです。でもすごい、いとこが海外の方なんかな、貯金が我が家のルールじゃないけど楽しみというか決まりというか、ちょっと待ってください、どうすっぴんだからって強くしてきた、ちょっと弱くしとこう、あーだから前に戻ってきた、これでも薄く見える、やだ、チヒの動画見たよ、ありがとうございます、ハリーポッターや貯金すな、そうなんですよね、ハリーポッターね行きたかった、私ね今だから言うんですけど行く予定だったんですよ、本当は本当はもうね、あのチケットも全部取ってて行く予定だったんですけど、そう行けなくなっちゃって、まあ、もうその行く日程が終わったから言うんですけど、なんかもう取ってたんですよ、あらかじめチケットは、なんか前その話したじゃないですか、多分してるんですよこのショールームでね、ファンの皆さんと、なんかハリーポッターのツアー行くのみたいな話をしてた時に、行きたいんですみたいな風に言ってたんですけど、あの時もうすでに行く予定だったんですよ、でもその時点でもう行けないことが確定してたんですよ、くそ、インドネシアから応援してます、 Thank you、 テレマカシずっと言ってた子、チヒの動画で緊張して声なかなか出なかったのかな、もうなんか本当になんかもう必死でした、緊張しすぎて、ちょっと待って、充電があと 10% しかないためちょっと40分に終わりたいと、45のボタンか、40分に終わりたいと思います、さあめっちゃ照れまかしい言っときます、それしかちょっと覚えてないんです、すいません、あれも覚えてます、生さや美咲吉野も覚えてます、トロンパンイッサや美咲その2つしか覚えてないですね、それ以外はちょっともう I don't know です、じゃあきっと英語で話せるように練りたい、ぜひ英語、じゃあお話し会とかね英語で一緒に話しましょう、そうお話し会英語 OK なんです、私結構います、なんならもうそうやって英語で私人に話してくれる方、あお話し会、お話し会って英語でなんて言うんですかね、いつも思うんですよ、 English is OK in my お話し会、 OK OK、 あそう次はもう言っちゃう、ちょっともう時間もないし、次は明日からペア配信に なりますっていうか、明日からペア配信になるんですよ、だ多分 コラボでやるのかちょっと どうなのか、まあ、私もよく分かってないんですけどとにかくペア配信に、なる予定で、オンライントークイベント Yes オンラインタークイベント、話し会、そうペアになって、明日は私またやるんですけど、明日が私とジオンでペア配信をする予定です、そうです、だからまた自分で自分にバトンを渡しておりますそうです、そうミサオンでやりたいと思います、なのではい、そう明日ちょっと多分遅めです、夜です、夜でやります、好きなペアやったので皆さんぜひ楽しみにしててください、テーマはどうしましょう、
なんかありますか皆さん、私たちで聞きたいこと。ちょっと今募集するわ。まだ時間あるでしょう。充電もまだいけるでしょう。ジオンちゃんと英語で喋る配信面白そう。やばいですよ、崩壊しますよ。お互いの好きなところ、あーあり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 、お互いの好きなところいいですね。確かにお互いの好きなところね、なんだろうな。7期の黒話って言ったらマジあの10周年しか出てこないですよ。ジオンは日本語からやや発信。ディスられてるやん、ジオン。ウケる。高校生になって変わっ、入れ替わったら何をする。あー確かに、それ面白いな。これにしようかな。入れ替わったら何をしたいか。一曲どころじゃないんですよ、めっちゃ減らされてます。入れ替わったら、これにします。入れ替わったら何をする。入れ替わったら、何しよう。ジオンになったらバッキバキにダンス踊るとか。んー面白いな。ではちょっとランキングを読ませていただきますね。いきます。13位の方、宝野さん。12位の方、翔さんでいいのこれは。翔さん。待って、なんていうのこれ。翔さん合ってますか。最初のが翔じゃないですか。その次は太陽のようじゃないですか。なんていうの、これなんていうの、名前でショーってあるじゃないですか。あのこれ、あの横に羽みたいなのがついてるやつに太陽の陽ってなんて読むと思いますか。え、どっちが先、陽が先、ショーが先です。でもこれでショーって読む人いますよね。違うかな、ショーよ、ちゃんとショー、ショ。でも当て字の可能性はある。ああ、ありえます、確かに。なんて読むんだろう。ちょっとショーさんでいただきますね。すいません、ちょっとまたちょっと答え来たらそれで見ますね。とりあえずいきます。ショーさん11位の方、ま、あ変わった、マチカネフクキタルさん12位。ちょもう一回いきますね。13位の方、マチカネフクキタルさん。12位の方、アリアンさん。11位の方、クンクン。10位の方、アルマサトリアさん。9位の方、シメット、なんていうのこれ、セメトリーさん。マジェスタル、ごめんなさい。8位の方、ユウスケさん。7位の方、RC さん。6位の方、ナルルさん。5位の方、ユウさん。4位の方、クニアンさん。3位の方、ジュンヤ。2位の方、ソーサバナさん。そして、ユウさん2人いる。ユウさんで、ですです、さて。ありがとうございます。なんてお名前なんだろう。こいとつです。今日は行ってきます。ちょっと今から練習をしてまいります。てるまかしー。楽しいこれ。ありがとうございます。ではまたの、今日はこいとつ公演なのでぜひ配信もありますのでぜひご覧ください。 I hope you watch こいとつ公演。またインスタライブで全部やりたいな。ではありがとうございました。バイバーイ。